社新界继续艺界人生艺界消息，要来关心林志玲因翁阿 Kira 带凤龙兄弟头一届来到台湾表演，就咱台视为罗美特别节目《超级巨星红白二零大赏》，阿 Kira 伫咧记者会和大家用中文来小借问，嘛讲到这一届参加红白上主要是要祝福阿 Kira 结婚。大家新年快乐，觉得很开心，谢谢大家的支持，红白的表演，希望你们喜欢。穿着金ผ้黑色的西装，凤龙兄弟做伙徛伫咧2020超级巨星红白艺能大赏的记者会，嘛，互人真好奇。过去从来毋捌来过台湾演出的凤龙兄弟，即届会来台湾演出是为着啥物？もう結婚しかなくないですか。いや、お祝いで。はい。原来是为着要送予阿 Kira 结婚的祝福，成员特别排除各种的困难来台湾演出。头一遍来台湾，就徛起哩红白舞台表演，对着阿 Kira， 互人叫做是台湾的国民姐夫。其他队员对着这个称号嘛有话要讲。今回特に、空港で本当にこう迎えてくださったファンの皆さんもそうですし、記者の皆さんもアキラさんに対する注目度がすごくて、改めてこっちでもスターなんだなと。僕らも思いましたし、ぜひ僕らも台湾のじゃあ弟として活躍していければなと思います。头一遍做伙来登台，日本天团凤龙兄弟，除了真期待会当食到台湾的小食以外，外界嘛真好奇林志玲敢有互翁婿阿 Kira 演出的建議。宿泊しているホテルの部屋にアキラさんと奥様からお土産がウェルカムお土産みたいなものが置いてあって。とてもこうパワーをいただきつつパフォーマンスできる。手書きのね。为着要予台湾的民众难忘的舞台表演，凤龙兄弟成员嘛讲有特别将表演的歌曲重新来编曲，要予凤龙兄弟特别有的魅力来陪台湾的观众过新年。记者综合报道。